ます。ご乗車のお客様、お降りください。2番線の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。
並走させることもありますよね。そうなるとだな、こいつ。あ、そうか。青空が後ろか。青空が後ろかいな。似てますね。向こう移動した方が良かったな。間に合ったな。
本乗り場を電車が通過いたします。危険ですから黄色い線までお下がりください。看板乗り場から高安行き臨時
皆様、まもなく3番線に電車が到着いたします。危険ですから足元の白線までお下がりください。ただいま到着の電車は通車難波行きでございます。天ヶ茶屋までの各駅と新南谷に停まります。東日本線と東洋マスは観光バスの特急列車となります。ですが、天ヶ茶屋新南です。特急列車は全車両ラップ指定車です。この車両を乗車券の他にも数点が必要です。特急列車の場合は、この後お手持ちの乗車券のみで天ヶ茶屋新南や南波屋鹿島間3番線に停車中の2発4点発の停車南波行きをご利用ください。天ヶ茶の特急だけのその後終点南波まで3泉佐野のビッグタウンです。皆様、まもなく2番線に電車が到着いたします。危険ですから
乗車券の他に特急券が必要でございます。